会話。須田さんは何人家族ですか4人家族です。父と母と弟と私です。そうですか。失礼ですが、おいくつですか父は50歳、母は43歳、弟は15歳、私は19歳です。お仕事は何ですか父と母は会社員です。弟と私は学生です。そうですか。14、文を聞いてひらがな、カタカナ、数字を書いてください。1、私の祖父の誕生日は4月4日です。私の祖父の誕生日は4月4日です。私の祖父の誕生日は4月4日です。2、私の兄は28歳です。私の兄は28歳です。私の兄は28歳です。3、3人家族です。祖母と母と私です。3人家族です。祖母と母と私です。3人家族です。祖母と母と私です。